待たせたな。始まりました日向坂で会いましょう。今日も元気な日向坂メンバーでーす。せーの、絶対に勝ち取る。はい、ということで春日さん誘われたことあります。お寿司、はい、ちょうど私が中学卒業の時にお寿司食べ行きたいなって話してたら、キラリが、いや、美味しいお寿司屋さん知っとるけん中学祝いに行こうや。ちょっと待ってください。行こうや、行こうや、美味しい寿司知っとるけん。それだったんだ。知っとるけん飲むはダメだよ。それは仁義なきになっちゃうから。本当にみんなに知ってほしいんですよ。その美味しいものを食べてほしくて。もう食べ物に使いたい人っているもんね。そうです、なんか人をもてなすのがすごい好きで、なんか喜んでる姿とかを見るのがすごい好きなので。食べ物